日本称賛。東海道新幹線の実態を見た海外が称賛の嵐。日本の東海道新幹線のヤバさを皆さんは知っているだろうか。実は時速 300km 以上で動く鉄道をたったの1時間で最大で約19本の運行しているらしく、これは3分に1本ペースで新幹線が来る計算になり、かつ遅延も少ないとのこと。もっとヤバいのが、開業以来乗客が死傷する列車事故は発生していないこと。期間として60年間列車事故が起きていないらしい。この事実を知り海外では、日本にはいつになっても先を行かれてしまう。日本の鉄道海外にも欲しいと称賛の嵐だ。こんな国はどう思う？ちょっとでも好きならいいねで教えてください。